あれ、後輩くん？奇遇だね。こんなところで会うなんて。後輩くんはいつもコインランドリー利用するの？今日はたまたま家にある洗濯機が壊れたから来ただけ？でも後輩くんって別に一人暮らししているわけじゃないでしょ？へえ、家事のお手伝いしてるんだ。最近の高校生は一切家事のお手伝いなんてしないって聞いたことがあるのに。後輩くんは偉いね。私は一人暮らしだから洗濯して当たり前だよ。でもやっぱりコインランドリーの方が何かと便利だからよく利用してるんだ。しかもここだとあまり人がいないから待ってる間リラックスできるんだよね。あ、そうだ。後輩くん、コインランドリー使うのは初めて？そうなんだ。じゃあ私が使い方を教えてあげる。後輩くんが持ってきている服の大きさからして、あとはコインを入れてっと。よし、これであとは待ってればいいだけだよ。それにしても後輩くん、結構な数の服持ってきたね。休日でもよく後輩くんを見かけるから見たことある私服も何着か見つけたけど、中には女の子が着るような服もあったし。後輩くんって妹ちゃんいたんだね。え、前に家に遊びに来た友達の服にジュースをかけちゃったからそれも一緒に洗ってる？ふーん。後輩くん一緒に家で遊ぶほど仲のいい友達いたんだ。その友達ってさっきの服を見る限り女の子だよね。もしかしてあの子？最近後輩くんにいちいちつきまとってる、じゃなくて後輩くんといつも一緒にいて私と後輩くんが話している途中よく割って入ってくるあの子？そうなんだ。あの子後輩くんの家で一緒に遊ぶほど君と仲が良かったんだね。ああ、今思い出したんだけど洗うはずの靴下を家に忘れてきたから取りに行ってくるね。多分2、3分で戻ってくるから私の私物が取られないか見といてね。お待たせ後輩くん。あ、目が覚めたみたいだね。ああ、その顔はどうやら今の状況がわからないみたいだね。とりあえずその場で立ってみて。頭をぶつけてびっくりしちゃって。ま、そういうこと。今君は洗濯機の中に入ってまーす。いやー、ここのコインランドリー本当に洗濯機の種類が多くてね。後輩くんみたいな男の子が入れるぐらいの大きさの洗濯機があって助かったよ。え、ここから出してくださいって？それはいくら後輩くんの頼みでも聞いてあげられないな。でも安心して。今から後輩くんが正しい選択をすればすぐに出られるから。どういう意味って？まあそれは私が今手にしているものを見てくれればわかると思うよ。そう、コイン。今からこのコインを後輩くんが入っているこの洗濯機に入れちゃいたいと思います。ねえ、もしそうなれば洗濯機の中に入っている後輩くんどうなっちゃうと思う？そんなに暴れなくても大丈夫だよ。
今から私がする質問に君が正しく答えてくれればコインを入れるなんてしないから。ただ、もし間違った答えを言えば、この先は言わなくてもわかるよね。よし、うなずいてくれたことだし、早速質問しちゃうね。ではまず1問目。後輩くんとあの子は恋人関係かどうか。これははいかいいえで答えればいいだけだから簡単だね。ああ、ちなみにもし嘘ついたら私すぐに分かっちゃうから注意してね。そっか、いいえか。うん、どうやら嘘はついてないみたいだね。それでは2問目。私は後輩くんのことをどう思っているか。これは答え方がいろいろとあるけど、まあある程度正解のニュアンスを含んでいたら OK にするよ。あれ、どうしたの？そんな考える素振りなんて見せちゃって。まさかこれだけ私と一緒にいて私の気持ちに気づいていないなんてことないよね。もし後輩くんがそんな超がつくほどの鈍感だったら、私ムカついちゃってうっかりコインを投入しちゃうかも。そうだよね。私が後輩くんのことが好きっていうのは当然わかっているよね。それじゃ2問目も正解と。よかったね後輩くん。あと1問正解したらそこから出られるよ。それじゃあ最終問題。後輩くんは私と付き合いたいと思っているかどうか。これもはいかいいえで答えればいいからイージー問題だね。またそんなに考える素振りしちゃって。あ、言うの忘れてたけど、この問題には制限時間が設けられているから。あと3秒以内に答えてね。3、2、1。はーい、時間切れ。それじゃあコインを入れちゃいます。なーに？ああ、ダメだよ後輩くん。今さら答えようとしてももう制限時間も過ぎちゃったんだしさ。ほら、どんどん上からお湯が出てくるよ。ダメ、そんなに暴れても出してあげない。もう腰のところまでお湯が来ちゃってるね。あと何秒で顔のところまで来るかな。そんなに出してほしいんだ。どうしようかな。制限時間は超えちゃったけど救済措置を取ってあげようかな。じゃあ今もう外まで聞こえるぐらい大きな声でさっきの質問の正解を答えてくれたら出してあげるよ。もうそんなに泣きながら先輩と付き合いますなんて言っちゃって可愛いんだから。ほら、今停止ボタンを押したからドアを開けられるはずだよ。あ、ちょっとそんなに勢いよく倒れ込まないでよ。そんなに怖かったの？そんなに私に抱きついちゃって。さっき洗濯機の中で泣きながら必死に私に懇願する後輩くん、とっても可愛かったよ。それじゃさっきの言葉通りにこれから末永くよろしくね後輩くん。もしさっきの言葉を保護にしたらまたこの洗濯機の中に後輩くんを閉じ込めて今度は正解が存在しないバージョンしちゃうからね。